どうも、はしきりサメサメ社会学者リッキーです。さあ、今回はですね、サメ好きでなくとも一度は名前を聞いたことがあるであろうあのサメ、ラブカについて解説をしていきます。テレビやネットでもよく取り上げられていて、幻のサメや激レアな深海ザメなどと紹介されることがありますが、実際はどんなサメなのか。今回は大人気の深海ザメラブカについて紹介をするので、よろしくお願いいたします。まずはラブカの基本的な情報から見ていきましょう。ラブカは9目あるサメのグループのうち、カグラザメ目というグループに分類されているサメで、別名シンゴジラ第二形態です。実際にシンゴジラに登場する第二形態、通称鎌田くんは、このラブカがモデルになったとされています。まあ、確かにエラがたくさん並んでいて、そこから赤いのがむき出しになっているあたりがラブカとかなり近いイメージがあると思います。ただし、ラブカの全長は大きくても2メートルくらいで、ゴジラはもちろん他の多くのサメよりも小さな体をしています。そんなラブカに対して、なんかサメっぽくないなって感じる人も多いと思います。実際にラブカは他の多くのサメとは異なった特徴をいくつか持っています。よくイメージされるサメというのは、糞先が尖っていて体が流線形で顎を引いたようなかっこいい顔をしていますが、ラブカは体がうなぎのように細長くて、糞先は丸っこく、口も顔の前の方に開いていて、表情や顔つきからして他のサメとはかなり違っています。またほとんどのサメが大きさや位置は違えど、背びれが2基ついていて、それを水面から出して泳いでいるイメージが一般に強いと思いますが、ラブカを含むカグラザメ目のサメは背びれが1基しかなく、それがかなり体の後ろの方についています。さらに大抵のサメのエラ穴は5ついですが、カグラザメ目のサメは6つい以上のエラ穴を持っており、ラブカも6ついのエラがあります。しかもラブカはエラの部分がひだ状になっていて、一番前のエラ穴、第一鰓口が喉に当たる部分でつながっています。このエラの見た目がフリルをしているように見えることから、ラブカのことを英語でフリルドシャークと呼びます。なんかおしゃれですね。こんな見た目のラブカは水深500から1000メートルほどの深い海に生息しているので、深海ザメというイメージが強いと思いますが、実は日本の駿河湾ではもう少し浅い水深でも漁獲されています。ちなみに新種を見つけて論文記載する際に、その論文の拠り所となる標本、いわゆるタイプ標本というのがあるんですが、ラブカのタイプ標本は駿河湾で取れた個体です。つい先日も横綱イワシという新種の大型魚が発見されましたが、まあ、そう考えると駿河湾の深海ってなかなかに激アツですね。ここからさらに詳しくラブカというサメの特徴とか生態について解説をしていきますが、ラブカと呼ばれるサメが実は2種いるのをご存知でしょうか。ラブカというサメは日本だけでなく、北米、南米、アフリカ、ヨーロッパ、オーストラリアなど世界各地で確認されていますが、10年くらいまでは全て同じ種のラブカ、学名で言えばクラミドセラカスアングイネウスだと考えられてきました。しかし2009年に南アフリカ近海に生息しているラブカは別種であるとし、クラミドセラカスアフリカーナという学名をつけた論文が発表されました。パッと見の見た目は日本にも生息しているラブカとそこまで変わらないんですが、脊椎骨の数とか、あるいは腸内にある螺旋弁という腸の表面積を広げるための弁の数が南アフリカラブカの方が多いそうです。これ正直よくそれで分かったなって感じしますよね。実際脊椎骨の数とか螺旋弁の数っていうのは、ちゃんとした研究の解剖であればきちんと都度確認をしてデータ取っているので、まあ、いくつかのデータが揃った時に統計学的に優位な差が出たっていうことなんでしょうけど、まあ、にしてもって感じしますよね。なんかこういう話を聞くと、本当にね、分類学に携わってる人っていうのはガチですごいなって思います。ラブカの分類については今後の研究でまたさらに種が分かれるっていう可能性もゼロではないですが、ひとまずこの動画では日本にも生息しているラブカ、クラミドセラカスアングイネウスのことを話していると思ってください。他の YouTube 動画のサムネとかで、なんかラブカを人食いモンスターみたいにしたコラ画像が出回っていたりするんですけども、実際にラブカは何を食べているのでしょうか。以前にも動画を上げましたが、サメの食性というのは歯の形や大きさに現れます。
謎に満ちたサメでも歯を見ることによってどんな獲物をどんな風に食べているのかある程度推測することができるわけです。ではラブカがどんな歯をしているかといえばこんな感じです。非常に面白い歯の形をしています。尖った一本の歯が横に3つ並んでいるのではなく一つの歯が三つ股に分かれています。なんかポセイドンとかが持ってる武器の先っちょっぽいですよね。独特でかっこいい歯だと思いますが大きな獲物の肉を食いちぎるには向いていなそうです。切り裂くというよりは突き刺す歯ですね。そしてよく見ると口の内側に向かって尖っています。この歯の形状そして大きさからラブカは一口で収まるような獲物を襲ってこの歯で突き刺して丸飲みにしていることが推測できます。歯が内側を向いているのは口に入った獲物が外に出ていかないようにするための構造ですね。ラブカは漁獲される際に胃の中身がほとんど入っていないことが多いそうなんですが実際に駿河湾で漁獲された個体の胃の中からイカや小魚などが見つかったことがあります。そもそもラブカは顎の構造上ホウジロザメがやるような激しい食べ方はできません。ジョーズのモデルになったホウジロザメやいわゆる普通のサメといわれるメジロザメの仲間を見ればわかりますが彼らは顎を引いたような顔をしています。口が前に出ていないので一見物を食べにくいような感じもしますが噛む場所が顎の関節に近いことでより強い力で噛みつくことができます。対してラブカは口が全体に出ていて噛む場所と顎の関節が離れていますからそこまで強い力を発揮できないです。こうしたことからもラブカが小さな獲物を丸飲みするようなサメであることがわかります。以上のことからラブカは人を襲うようなモンスターでは断じてなく小さな獲物を捕食している中型捕食者といえます。なのでもし深海のヤバい危険生物みたいな動画のサムネでラブカが思いっきり映っていたとしたらあー三流なんだなって思ってあげてください。ラブカはよく原始的なサメとか生きた化石とか呼ばれます。なんか響きだけ聞くとすごそうなんですけれども実際それってどういうことなのか、この辺もね少し解説をしていきます。生きた化石という言葉の定義をおさらいしますが化石でしか見つからない祖先と外見的な特徴がほとんど変わらない生物を指して使われます。有名な例を挙げるとシーラカンスとかカブトガニですが夏になると台所の隙間から長い触覚を覗かせるあの黒光りした彼らも実は生きた化石です。ではサメの祖先はそもそもどんな姿だったのか。最も有名なのがクラドセラケと呼ばれる軟骨魚類です。以前にメガロドンの解説動画で話した通りサメの化石というのは歯以外のものが残っているのは極めて稀ですがクラドセラケはほとんど全身に近い化石が見つかっています。ラブカが原始的なサメとか生きた化石と呼ばれるのは主にはこのクラドセラケに似ていることが理由です。確かに頭の前端に口が開いていて顎が飛び出さない、そして歯の尖った部分が複数に分かれているという特徴がラブカとクラドセラケでは共通しています。しかし最近の研究によればクラドセラケは実はサメではないとされています。確かに骨格のほとんどが軟骨でできた軟骨魚類ではあるんですがサメやエイの仲間が分類されているバンサイ類とはまた別のグループだとするのが妥当なようです。そうなるとクラドセラケがラブカに進化したのではなくて同じような環境で同じような生き方をしていたからたまたま似た姿になったいわゆる修練進化に近いものかなと思います。そもそもサメの歯の化石というのをいくつか見てみると現世のサメの歯とパッと見そんなに変わらない歯ってゴロゴロ出てくるので、その基準で言えばほとんどのサメが生きた化石と言えそうです。個人的な感想としてラブカのあの不思議な姿を見た時に古代ザメのロマンを感じるっていうのは別にいいと思うんですけれどもなんかそこでラブカばっかり持ち上げると他のサメが置いてけぼりな気がするので、一応こういうこともあるんだよっていうのは覚えておいてください。ラブカの一般的な紹介で生きた化石と同じぐらいよく出てくるのが長い妊娠期間です。サメには卵を産む卵性のタイプと赤ちゃんを直接産む胎性のタイプがいますがラブカは胎性のサメです。つまりお腹の中で赤ちゃんが育って親のミニチュア版まで成長してから生まれてきます。こちらが成長途中のラブカの実際の赤ちゃんです。
大きな卵黄がついていますけれども、成魚とほとんど同じ姿になっています。なんか死んじゃった赤ちゃんを前にしてこれ言うのもあれなんですけど、やっぱりこの顔可愛いですよね。カグラザメ目特有のこの微笑んだような顔がやっぱりいいなって思います。胎生であることはサメの中ではそこまで珍しい話ではないんですが、ラブカの妊娠期間は3年以上とされており、これはサメはおろか現在知られている全ての脊椎動物の中で最長です。実際ラブカは最も妊娠期間が長い動物としてギネス認定されています。ただ知ってる人も多いと思いますが、ラブカは水族館に搬入されても数日くらいしか生きることができない非常に飼育困難な魚です。なので水槽内でラブカのカップルがエッチして、そこから赤ちゃん生まれるまで何日かかるかみたいな方法だと妊娠期間を測ることは不可能です。ではどうやって3年以上と推定したのか。ラブカが生まれる時のサイズは55センチほどだとされています。そして駿河湾で漁獲されたラブカのメス125尾を調べた論文によれば、メスが持つ卵の状態などから判断して胚の初期発達が非常に遅いことが示唆されています。さらに卵殻に包まれた状態の赤ちゃんを母体から取り出して飼育してみると、1ヶ月で 1.4 センチしか成長しなかったそうです。最後まで育てたわけではないですし、ラブカの赤ちゃんは体についている卵黄以外にも母体から栄養をもらっている可能性が示唆されているので、まあ、確実なことは言えないんですけれども、仮に55センチほどで生まれるとして1ヶ月に 1.4 センチしか大きくならないとしたら、単純計算で生まれるまで39ヶ月、ざっくり3年以上かかることになります。大雑把に言えばこれが妊娠期間3年という説の根拠です。もちろん今後の研究でこの説が覆されたり、あるいはもっと妊娠期間が長いサメが発見される可能性というのはありますが、低水温という代謝速度が遅くなる環境で赤ちゃんを育てている以上、かなり長い妊娠期間であることは間違いないと思います。この妊娠期間の話に関連して、ラブカが絶滅危惧種であるかどうかも触れておきます。ラブカがメディアとかで紹介されるときに幻の深海サメみたいな感じで紹介されるんで、まあ、なんとなくラブカがめっちゃ珍しいサメ、あるいは絶滅危惧種のサメなんじゃないかって思ってる人が一部いるみたいです。確かにラブカは水族館に入っても、まあ、2、3日くらいしか生きられないんで、一般人が生きて泳いでいる姿を見られるかどうかっていう点で言えば超激レア生物と言っても間違いないと思います。ただ生息数そのものについて言えば、正直ここは情報不足です。ラブカは世界中の数多くの地域に生息していますが、生息域が点在しているような感じで、実際各地にどれくらいが生息しているのかはっきりしたことは分かっていません。日本に限って言えば駿河湾や相模湾で毎年一定数は漁獲されているので、まあ、おそらくまとまった数は生息しているんじゃないかと思われます。こうした現状で生物の保全状況を評価している IUCN レッドリストによれば、ラブカそして南アフリカラブカはともに LC、 つまり絶滅の懸念は低いとされています。しかしだからといって何も心配しなくていいかと言われれば、僕はちょっと疑問です。確かに全体としてラブカの数がどれぐらいいて、それが減っているのかそうでもないのか、はっきりした情報はありませんが、ラブカの妊娠期間がかなり長いというのは事実として判明しています。また、ラブカが一度に出産する子供の数はだいたい6尾ほどで、魚としてはかなり少ない方です。子供を産むのに長い年月がかかり、そして生まれてくる子供の数も少ない。こうした生物は人間の手によって数を大きく減らされてしまうと、元の個体数まで戻るのにかなりの年月がかかります。まあ、このことはサメ全般に言えることではあるんですが、ラブカみたいな生物は特に心配です。まあ、あくまで情報不足の中で考える可能性の話なので、今この段階でラブカを一切漁獲すべきじゃないとか、ラブカを捕まえている漁師さんは悪者だとか、そういう話では一切ないです。ただ幻のサメだって騒いでるうちに、本当にラブカが幻になってしまわないように、これからもラブカの研究を続けていく、そして彼らの生息域を守っていく、こうした取り組みが必要だなって僕は感じます。以上が大人気の深海ザメラブカの解説でした。
まあ今までね、結構 YouTube をやってきて、こう発信とかをしていく中で、なんか案外メジャーなサメについてがっつり紹介する動画を作っていなかったりするんで、なんかちゃんとサメの人としてなんかそういうサメも紹介していきたいなって思ってるので、今後ラブカ以外にもね、なんかどのサメ図鑑買っても載ってるような、なんか有名なサメをね、もっと紹介していく取り組みとかもしていこうと思っています。まあ、こんな風にこのチャンネルでは海の生き物を中心に生物の生態とか環境問題について発信を行っているので、こういうの一緒に勉強していきたいよという方はチャンネル登録、高評価、あとツイッターのフォローをよろしくお願いいたします。それではまた次回お会いしましょう。さよならブカ、バイバーイ。